好了，我们开始吧。军舰开张。但你要让我抽，我是限定活动池抽卡机器啊！我是限定活动池抽卡机器，如果你有需要我帮你的话，你不要害羞，你直接跟我讲。我不要再让你抽。開店して半月、こちらに一言の挨拶もなしですよ。しかし。一体どのような手を使っているのでしょう。まだ朝だというのにこの行列。口丁，你再跟我讲一下，晚点放你的歌，好不好？还有刚刚那个 APL 也有一首。那个送 NW 点的是不是？日本の審査員でもこういった間違いはあるの？我们这次破牛肉面的。このようなボロ屋が推薦されるとは。那晚点你再或者明天，你再跟我讲，再放。我是不是抽卡运都变到手游上了？抽其他东西抽不中。まだ。可是我最近抽手游。抽卡运都不错呢。何で待っててくれ。愚か者。这样不划算呢。私たちが客に見えると。私たちはこの夜市でお店をやっているの。これまで時間がなくって挨拶ができなかったから、今日こうして伺ったのよ。これつまらないものだけどどうぞ。これからはみんなご近所さんだから仲良くしましょうね。お、そうか。そいつはありがてえ。あたしはクミ。隣のは双子の妹清美だ。よろしくな。ち。マーケティング？それなら間に合ってるよ。うちはな。对啊，又红烧左青炖。客は十分入ってるし、なんなら牛肉麺が足りないって方が困ってるな。開店間もないのにもかかわらず、そのようなビッグマウスいますよね。そういう店主、一言忠告しておきます。この夜市を甘く見ていると痛い目を見ますよ。私の聞き間違いじゃなかったら悪いんだけどさ、牛肉麺没有啊，牛肉麺才刚开始破呀。さっきから闇しか言ってねえよな。これは善意による忠告です。人に忠告する暇あんだったらさ、自分の心配しとけば。こんな不景気だ。あんたんとこみたいな無名の店じゃ、苦労も絶えないよな。ふっ、随分上から物を言いますね。私の店も何度も雑誌に載っていますから。雑誌？ふっ、そんなもんよく口にできるな。今の時代。金さえ出せば雑誌なんてすぐに載るって。そんな無駄遣いしてる暇があったらもっとうまいもん作ってろって話だわ。金に物を言わせてるのはそちらではないですか。ふん。何、うちが繁盛してるからってムキになってんの？うーわ、見苦しい。誰がムキになんか。咬下去会爆浆哦。問題があるんですよ。私？あんたが先に突っかかってきたんだろ。口が立つのは分かったけどよ、仮に実力があるってんなら正々堂々と勝負してやるよ。望むところです。勝負してやりますよ。二
人とも落ち着いて。そんなら話は早いわ。こうしよう。OK、やかん、よろみん PK だ。商売を続ける。2ヶ月。2ヶ月後に人気投票で勝負だ。で、負けた方はこの夜市から出ていく。どうだ？わかりました。受けて立ちますよ。よし。気持ちがいい返事じゃねえか。それで決まりだな。だが、うちはなんてったって、ミスランガイドに載った店だ。あっさり勝っちまうに、あっさり勝っちまうに決まってる。そんなじゃつまんねえか。牛肉面だ。あんたら二人とも、まとめてかかってきなよ。え？私も？ああ、私の知る限り、あんたの氷屋も、この近くじゃ名店だ。だから、あんたらの合計投票数と、うちの投票数でいいよ。その方が公平だろ。名店だなんてそんな、ただ周りより長くやってるだけで現地の人たちに愛されてるだけよ。ま、どっちみち私が勝つのは目に見えてるけどな。そう、自信があるのはとてもいいことだと思うわ。ふん、井の中の蛙大会を知らずとはこのことですね。そんなハンデまでつけていいでしょう。今から荷物をまとめることをおすすめします。好了，要跟牛肉面 PK 了。大事なお話、ここで立ち話もなんで。我不要跟我谈什么。哦，他说他要关店了嘛。これも時の痕跡なのね。最近いろいろ考えるんですけど、そろそろこのお店閉めようかなと思ってるんです。想关店。そうね、私の心がこの店と同じで疲れちゃったのかしらね。顧問さん落ち着いて話を聞いて。正直お店の内装もだいぶ古くなっているし、屋根は雨漏りがひどいし、シロアリも出るんです。少し前は早く改装しようとも考えたんです。でも改装するにはお金がかかるし、今の経営状況だと短期間でそんな大金稼げないですし、それにこんなに長い間やってきて私も疲れちゃって。牛肉麺店との勝負が終わったら徐々に閉店へ向けて準備しようと思ってます。その後は夜市を出てのんびりと老後を楽しもうかと。不开了。噔噔噔。顧問さんはこの夜市のために心血を注いでくれました。そんな中で、でもとはいえ牛肉麺姉妹のあんたら二人まとめてかかってきても楽勝ですか。あれは言葉の重みというものを思い知らせる必要。とにかくだと牛啊，我们直接到那个 PK 牛肉面那边了。牛肉面来找我们，帮助牛肉面。啊，不用。4万元没事，最重要的问题的。
压倒性的恐怖存在困难。等一下，等一下，我选错了，我自己念困难，我也选成困难，选错了。那困难太，那困难看不到剧情啊，不是我不想困难，困难这种之前我进玩那个便利商店我也是很猛，只是他困难看不到剧情啊，他会在那边一直提升那个品质还有那个料理啊，他没办法跟那个牛肉面聊啊，好不好，我是为了要看那个剧情才选这个的，不是怕没办法经营。对，我们直接专注副业吧，接那个老酒吧。見てくれ、こっちが中で、あっちが大だ。普通なら中で足りると思うぜ。三碗、中碗的三宝。还蛮贵的。病気なんかじゃねえよ。ただ昔いろいろあってな。それで喋るのが苦手になったんだ。他是不是被人家欺负了？侥幸之前被人家欺负了。先不要问了吧，不要给别人压力吧。不能触碰啊，安朵拉的宝盒。啊，开始聊吧，开始聊呗。我们是不是有其他的道具可以给他们用啊？上米其林杂志啊，就10万块啊，就聊吧。小青晚上还在练习厨艺哦，给予支持啊！啊，顧問さん、じゃあこれ味見してもらえますか？那有什么问题？要我吃什么都行啊。料理品质提升了。12000，还行，还不错啊，12000，这样够付房租，房租够付就行了。おはよう、顧問。昨日はよく寝れたか？お、
ありがてえ。どれどれ。うんうん。うん、問題ないぜ。ペンとハンコあった。ここにサインしてっと。ほい。他们相信我吗？これで、あんたは私らの専属顧問ってわけだ。これからよろしくな。ドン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 。ああ、キヨもあんたによろしくってさ。上了很多杂志哦。チーム？なもんねえよ。あたしらはあたしらだけで手探りでやってきたんだ。それほどでもねえよ。飲食業だからさ、うまいもん作るだけだし。私が厨房と客の応対して、キヨが掃除とか雑務をしてる。紅烧牛肉汤面110呀。だが、あんたもやり手だって聞いてるぜ。ここに来る前、レジェンドとも言われる顧問がこの夜市の窮地を救ったって綜合的220噂で聞いたんだ。左边就是清炖的，可是他现在还没开始卖清炖的。有想起，我知道好的食材哦。好啦好啦，相信他啦。继续聊啊。15000不错。再来访茶。お姉ちゃんはいません。那。行きました。那我们好好交流一下。告诉我你的秘密。为什么不愿意说话？跟小青聊天呢，怕什么？要不要跟小红讲就好了。この前公園に行った時、ポニーテールで背の低い精霊さんと会いました。言葉遣いが強めの。いえ、あの。ミルクティーをご馳走してくれました。喝奶茶哦。すごく優しかったです。他遇上那个喝奶茶。だから私も何かお返しをしたいんです。でもお姉ちゃんは嫌がりますよね。
ただいま。コモンさん、来てたのか。要生机器了吗？怎么办？故作镇定啊，故作镇定。私の陰口でも叩いてたのか？没有啦。今この夜市の他の精霊さんの話をしてたの。あいつらは私たちを笑い物にしたいだけだ。相手にすんな。そんなことないよ。そんな内容のない話ばっかしてないで。店の準備するぞ。他们还没有对我完全的信任呢，信任度不够哦。捡到十块钱哦，十块钱也太少了吧。啊，コモンさん。龙二，我们的对手。ごきげんよう。我们的对手。それは私たちはいわば戦友ですから、一緒にいるのも何らおかしいことはありません。好凶啊，怎么凶？骂我们。変わらず、減らず口だけは一人前ですね。骂人呢。敵の忠告に聞く耳など持ってはおりません。好凶啊。これ以上は何を言っても無駄です。ですが、これだけは言っておきます。私は必ず、あの愚かな牛肉麺姉妹に勝ち、この夜市から出て行ってもらいますので、コモンさんが手助けしたとて、それは変わりません。私の小籠包の前に敵など存在しないのですから。私は至って冷静です。この上なく冷静ですよ。では、店があるので、失礼します。ロンちゃんは素直に何でも口に出しちゃいますからね。コモンさん、お気になさらないで。実際、私はどっちでもいいんです。いいんです。実際、コモンさんと対決するのも面白いかもって思ってますよ。そのままの意味ですよ。それ以上でもそれ以下でもありません。他是要黑化了吗？コモンさん、どうしてそんな硬い表情をしているの？さあ、もっとリラックスしないと。それはきっと、あたしから放たれる霊気ですね。こんなに霊気が出ちゃうと溶けちゃうから、お先に失礼しますね。コモンさん、本当に気にしないでくださいね。好凶哦。私は、这么凶干嘛啦？少しも、
1ミリも気にしてないんですから。好凶哦，联合推荐呢？去聊就去聊。Fine， 我们先要先赢得牛肉面的心呢、啊，他们才会帮我好好做做面呢、啊。对、yeah ，然后才听得进去我的建议。你又来干嘛？点心哦，把点心藏起来。我来了解营业状况啊。我还被吃光了啦。哇，没有，那只剩一个，怎么给他们两个吃？小青比较不敢讲话，请小青吃好了。偷偷的，好偷偷的。そろ営業を始めるから。小红生气了啦。オフィス戻りな。小红生气了，觉得我们偏心了。生气了，吃醋了，吃醋了。找小青好了。不一定，它搞不好很小，可是很有料啊，红烧牛肉面一样，很有味道，又香又辣。哦，マーケティング。什么时候才会开始卖清炖的？楽しそうだな、おい。突破同温层。すげえじゃねえか。さすがプロの顧問だな。真的假的？小青的那个人气是零，那我们等一下给他那个。ブランドといえば。そういうの専門でやってる精霊なら一人知ってるぜ。噂ではこの夜市の神って言われてるらしいけど。一緒に会いに行くか。精霊キャッチャー。キヨがユフキャッチャーの店舗経営してる精霊を見たことがあるってよ。今ので十分だろ。慣れりゃわかるもんだぜ。顧問からは何
何かおすすめの副業はないのか。だな。誰かのやってることを真似するってのも、稼ぐには近道だ。ブランドを知ってもらうのも、UFO キャッチャーも、情報云々も、全部いいな。コモン、あんたが選んでくれよ。私は店の経営は得意だけどさ、専門的なのはちんぷんかんぷんだし、そういうのはあんたに全部任せるよ。副業、何をするのか、そっちで決めちゃってくれ。で、それを選んだ理由も教えてくれ。そしたら、金払う。お、金魚じゃね、じゃあそれで、頼んだぞ。收集资料。哦，料理大师造访小吃街啊。让小青跟对方请教啊。小青现在是不会赚钱是不是啊？他又要给我便宜的食材，我相信他了。小青的人气是零的，方便可能有没有用？七呀，我们今天试试看有没有用，不用再去。没有用啊，还是一样啊。因为我没有在卖清炖的，没有卖清炖就没钱了。昨日はよく眠れたか？没有卖清炖的就不会有钱呢。飯食ってきたか？賞を取った牛肉麺作ってやるぜ。辛いのは大丈夫か？大辣小辣。酸菜入れるか？你们吃要不要加酸菜啊？そうか。その表みたいなの。全部倉庫に入ってるから、好きなだけ見ていってくれよ。なーに立ち見してんだよ。それじゃ疲れんだろ。座りなって。あんたはこの店の顧問だ。遠慮なんてしないでくれよ。な、ほら座れって。座らないと怒るぞ。本社の牛すじ麺一つと肉すじ半々一つな。ちょっと待っててな。红烧口味。滚出去！今すぐ出てけつってんだよ。怎么了？为什么要这样凶？私の妹に偉そうな口聞いただろ。大声怎么啦？今すぐ出てけ。で、二度と来んな。一生できんだ、てめえなんざ。
人間の言葉がわかんねえのかよてめえ、さっさと出てけ。凶啊，怎么那么凶？暴走了呢！あの野郎、キヨにあんな口聞きやがって。他の客がどうしたってんだ。キヨあんなだから、私が守らないでどうすんだよ。あんな礼儀不小啊！こっちから願い下げだ。妹已经不小了，不要再保护她，自己可以保护自己。脾气不太稳定呢。哦 ，BOSS， 101131417172，OK。这周目标我们一样，先经营副业，继续攻击。看到这最低赞助金额22，就知道主播也是支持二号的国家安全，人民有钱。明天请大家回家投票支持二号，我们才有未来。二号是谁？不知道，我还没看。好了，明天记得去投票。因为这个。对媒体直接来了。